これをね、知っておくだけで上手に育ちます。株を割ってもらっても全然大丈夫。こんにちは、激花の古谷です。リアルタイムで見てる方はこんばんは、古谷です。冷えてまいりました。冷えてまいったということはそろそろこの季節です。今日はこのハボタン、ハボタンの世界一簡単な育て方、グリグリと育ちますので、ぜひ最後までご覧になってみてください。ということで、このハボタンなんですけども、まあ大きいのからね、最近はこういうスプレータイプって言われてる小さいやつもあります。で、まあこれはね、好みで育てていただければと思うんですが、このハボタンなんですけども、たった3つのポイントを押さえるだけで、これをね、知っておくだけで上手に育ちます。この3つのポイントに関してを前半でお話しして、で後半はですね、これをやっておくとプラスアルファになるよっていうようなお話をしていきます。意外とですね、このハボタンきっちり育てようと思うと、なんかあれやこれやってどれが正解か分かんなくなっちゃう方って多いと思うんですよね。なのでこの動画を見ることで、しっかりとハボタンのことを、知識を深めていって、簡単に育てることができますので、ぜひ最後までご覧になってみてください。では早速いきましょう。3つのポイント、このね、3つのポイントめちゃ簡単です。でも知らなかった方はうまくいかなかったっていう経験もあると思うんですね。1つ目はとにかく寒さに当てろ、とにかく寒さに当てろ。2つ目、根っこは崩しても OK、 これです。根っこは崩しても OK。 3つ目、春になったら諦める、春になったら諦める。この3つを守っていただくとめちゃくちゃ簡単に育ちます。ってことは、守るべきポイントって寒さに当てろだけだよねっていうふうに思った方、大正解。そうなんですよ、ハボタンって寒さに当てることがめちゃくちゃ大事になってきます。これ見てください、なんかいろんな色が入ってて綺麗じゃないですか。綺麗なんですけども、ハボタン色が出てくるのは新芽なんですね。新芽から色づいてきます。この葉っぱの色が変化するのは寒さに当たってから変化するんですね。で、今撮影しているのはこれ沖縄なんですよ。なのであったかいので緑色の葉っぱが出てきちゃった、要は元の葉っぱが出てき、元の色が出てきちゃったよっていうのがこの状態。綺麗なんですけどね、こっちも赤くならずに緑の葉っぱが出てきてます。あったかいところで育てるとこういう風にですね、色が戻ってしまうんですね。なのでハボタンをですね、綺麗だからって言ってお家の中で育てる方ってたまにお見受けします。で、これやってしまうとせっかくのね、色が出てこなくなってしまいますので、寒いところに植えてあげる、とはいえ日陰に植えるっていうわけではなくて、日向で外で普通に育てていただければ十分簡単に育ちます。そして2つ目のポイントの部分、根っこは崩して OK。 これね、他の植物よりもハボタンは根っこがめちゃくちゃ強いです。ちょっと行ってみましょうかね、例のやつです。いきますよ、根っこチェック行ってみたいと思います。ちょっとね、抜いてみましょうかね、よいしょ、ザザン、こんな感じ、こんな感じ、よく張ってるね、いい子ちゃんですね、よく張ってます。で、これスプレー咲き、ミニミニスプレーって書いてあるんだけど、株はね4つありますね、4株植わってます。で、この根っこ4株割ってるので1株ずつ使いたいっていう方いると思うんですが、これ株を割ってもらっても全然大丈夫、土を落として根っこだけになっちゃっても大丈夫、それぐらいハボタンって強いです。だから多肉植物のような雰囲気、まあ土にのせるだけはさすがにできませんけど、根っこがビビビってあったら、それをね、中にね、割り箸とかうまく使ってこうシュッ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 って細かいところに入れてあげても全然 OK。 で、ちょっとね、裏技は
後半でお話しますので取っといてください。この首の長さなんとかしたいっていう方もいるでしょう。伸びすぎちゃってるとかね、そういうのも対処法ありますので後半お話しします。で、3つ目は春になったら諦めるでした。どういうことって、ハボタンってすごい強いのでね、春になってもどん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 こうね、塔が立つようにこう成長していって、最後ね、アブラナ科の植物なんで菜の花のような花が咲くんですよ。それはそれでね、見ててもね綺麗だし、あーよく頑張って、育ってくれたなーっていう風に思うんだけど、このねニョキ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 って春になってハボタンが成長する時っていうのは、アブラムシが死ぬほど寄ってくんのよ。アブラムシ死ぬほど寄ってくんの。だからいや虫はちょっとという方は早い段階でもうかわいそうなんだけど抜いて処分をしてください。アブラムシなんとかして、夏を越して育てていきたいっていう方はこれね、劇の一吹き、これね木作液なんですけども、木作液に酵素そしてニームを配合した虫除け剤になります。アブラムシを殺すことはできないんですけど、アブラムシ自体を避けていくっていう効果はありますので、これをね週に1回シュッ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 って吹きかけることでアブラムシを避けることができます。真冬にやる必要は全くなくて、春暖かくなってきたらね、まあ大体4月の頭とか3月下旬とかそれぐらいから使い始めるといいと思います。虫がつく前に使うものです。で、ついちゃったらもうしょうがないよねってことで、こちら芋ころ、芋虫なんかをね、やっつけるっていう目的で、うちの方では扱ってるんですけども、これアブラムシね1000倍に薄めてシュッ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 ってかけるとあっという間に減ります。一発目で半分以上、まあ7割8割ぐらいいなくなってくれて、2日目にかけるともうほぼほぼ、9割方いなくなって、3日目4日目5日目で全部、全滅させることができます。パパイヤの酵素、これをね濃縮したものになってますので、安心安全の 100% 天然素材、もちろんこちらも 100% 天然素材なので安心して使うことができます。でね、 100% 天然素材って目に入っても大丈夫なんですかってたまにご質問いただくんですけど、唐辛子目に入ったら痛いですよね。同じです。 100% 天然素材でもこの粘膜でね守ってるような場所に入るとやっぱりね痛い痛いになっちゃうんで、そこは気をつけてください。お庭にねペットワンちゃんがいるとか、お孫さん遊びに来るっていう時に残留農薬の心配とかってしたくないですよね。なので、天然素材のものを扱っています。ではでは、ここから後半に入ってきますけども、プラスアルファの音、電話が鳴っております。一旦中断します。で、前半でお話しした根っこを崩してもいいよっていうお話の中に裏技ありますよって、この首が伸びてるのが嫌とか、寄せ植えした時にこっちはこのぐらいの高さでこっちはこう高い方がいいなとかありますよね。でも高いのが2つしかないっていう時でも大丈夫。これね、この首の部分であればどこまで植えても大丈夫。これがねハボタンすごいとこなんですよ。高さをね調節できるの。同じ高さのものを買ってきてもこっち高くてこっちはちょっと鉢の下の方まで沈めてみようっていうことができるんです。この茎のところからも根っこが出てきてくれて、ちゃんと土を掴んでいってくれるんですね。これがハボタンのすごいところなんです。そして裏技2個目、この葉の色、寒ければ寒いほどいい色が出ます。がなんですけど、日当たりが悪いと曇った色になっちゃうんですよ。だけど日当たりがいいといい色が出るんですよ。寒くて日当たりがいい場所っていうのがあったらめちゃくちゃいい色出ます。なので東京でも寒い地域の奥多摩とか、奥多摩知ってます皆さんね。東京ってね秘境みたいな山もあるんですよ、ちゃんと。あとは栃木の寒い場所とか日光とか、日当たりあるけど寒いって場所ありますね。凍っても大丈夫、凍っても大丈夫。それがすっごい強いところなんですよ。なので
日当たりが良くて寒い場所の方、めちゃくちゃいい色出ますので、ハボタンね、ぜひ雪が降らないからっていうことで植えてみてください。で、次に肥料なんですけども、肥料ですね、ほとんど必要ありません。あったらあったでいいんですけど、肥料少しでいいです。液肥あげる必要なし。こういうね、粒の肥料、うちだったらプロが使う基本肥料、これをね、規定量ですね、追肥ガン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 ってやる必要全くないので、植え込む時に元肥として土の底の方に入れておく。で、植えた2週間後にこのプロが使う基本肥料をまたティースプーン1杯とか、それぐらいでいいので、パラッと撒いといてあげると、より一層ですね、健康を保ちながら育ってくれて、おお、いい色が出やすくなります。ちょっと倒れたね。で、液肥、液肥はなんかね、全てのお花にあげてるからっていうことで、そのままついでにジャーってあげちゃう方いると思うんですけど、液肥必要ありません。むしろ、あんまり良くないかな、あんまり良くなくなっちゃいます。液肥はあんまり良くない。なので、花を咲かせるっていうものではないですよね。葉っぱだから、キャベツなんで、これって。なので、こういうね、花を咲かせるための液肥っていうのは不要です。あと、活力剤。もうね、大人気で本当ありがたい限りなんですけど、この激力剤。激力剤も、これを、植えるときに与えるのはよりいいです。与えちゃダメってわけじゃなくて、与えたらよりいいんです。いいんですけど、与える必要があんまりないです。むしろ、お正月用の切り花として買ってきたハボタン、長持ちさせたいな、ピンとさせたいなと思ったら、花瓶の中に1滴2滴入れていただくと、パキッと水がすごい上がってくれるので、そっちの方がいいかなっていうふうに思います。そして春、アブラムシの他にもですね、うどんこ病になったりとか、します。ヨトウムシが出てきたりもします。イモムシさんもたくさん出てきます。なので、長持ちさせればさせるほど春はですね、虫対策がすごい大変になっちゃうんですね。なので、早い段階でスペース開けてしまって、ちょっとかわいそうなんですけど、開けてしまって、で、そこにペチュニアとかカリブラコアとか、マーガレットとか春の花を植えていくっていうのはありだと思います。この動画見てる方って、園芸もっと上手になりたいとか、いろいろ知りたいっていう方が多いと思うんですよね。で、そういう方って、見ていただく、もうこのね、動画をここまで見てるっていう段階で、勉強熱心だし、一生懸命頑張られてる方だと思うんですよ。もうあなただったら絶対うまくいくので、安心して今年ハボタンを植えてみてください。残念ながらうちの方の販売はもうこの時期終了になってしまったんですけど、まだまだこれからですね、12月1月とハボタン店頭に並ぶ季節なので、ぜひお気に入りの、1品種、2品種、3品種、何でも大丈夫なんで、ぜひ買ってみてください。そしてこのハボタンなんですけども、鉢植えでも地植えでもどちらでも、楽しく育てることができます。狭いところにも、根っこ土とか落としてピュッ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 ってね、たくさん植えてってギュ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 って詰まってるようなハボタンのね、宝石箱みたいなものも作ることができます。なのでぜひそういったものも作ってみると面白いんじゃないかなっていうふうに思いますので、ぜひ、トライしてみてください。最後になりますがお知らせです。フリア流お花の育て方大辞典3巻セット、こちらですね、もうそろそろ、出荷の時期になってきましたので、まだお持ちでないという方、ご興味ありましたらぜひ概要欄の方を見ていただけると嬉しいです。リンク貼ってありますのでよろしくお願いします。ということで、今日も最後までご覧になっていただきましてありがとうございました。高評価のグッドマーク押していただけると、僕もものすごくですね、モチベーションが上がりますので、ぜひ高評価のグッドマーク、そしてチャンネル登録もしてみていただけると嬉しいです。ということで、またお会いしましょう。さよなら。